海軍入隊を果たしたコビーと別れ、剣士ゾロを仲間に加えたルフィはワンピースへと続く航路グランドラインを目指して出航した。しかし航海術を持たない二人は再び遭難。ルフィは鳥にさらわれゾロとはぐれてしまう。やがて見知らぬ町にたどり着いたルフィはそこで海賊専門の泥棒ナミと遭遇した。ナミは海賊道家のバギー一味から海図を盗もうとして追われているところだった。ナミが優れた航海術を持っていると知ったルフィは航海士として仲間になるよう提案。それに対してナミは一つの条件を提示する。その条件とはナミと共にバギーの元に行くこと。それを快諾したルフィはナミの案内でバギー一味が占拠する店を訪れるが、あそこよ、海賊たちのいる酒場は。で、何しに行くんだ。それは言っての、お楽しみよ、海賊のお兄さん。え、何すんだ。ブワッ改造開始した上に親分売って一味に入りてえた面白え女だ。まったく、海賊ってのは単純でやりやすいわ。予想外に簡単にお宝をいただけそう。さて、ナミ、お前の元親分をバギー玉で消し飛ばし、俺様への忠誠を誓うのだ。あいつを殺す？私が？私は結構です。それより、そうだ、歓迎パーティーの続きをしましょう。やれ。手が震えてるぞ。中途半端な覚悟で海賊を相手にしようとするからそうなるんだ。覚悟って何よ。人を簡単に殺してみせることがそうなの。それが海賊の覚悟？違う。自分の命をかける覚悟だ。ナミ、てめえどういうつもりだ。なんだお前、今さら俺を助けてくれたのか。バカ言わないで、勢いでやっちゃったのよ。たとえ真似事でも、私は非道な海賊と同類にはなりたくなかったから。私の大切な人の命を奪った大嫌いな海賊と同類には。どうちょくるのも大概にしろ、小娘。派手に殺せ。まだ火が。熱っ。女一人に何人がかりだ。貴様、ロロノはゾロに間違いねえな。俺の首でも取りに来たか。いや、
興味ねえな。俺はやめたんだ、海賊狩りは。俺は興味あるね。てめえを殺せば名が上がる。本気で来ねえと血見るぞ。なんて手応えのねえやつだ。何がおかしい。おとなしく檻の鍵を渡せ。バラバラの実、それが俺の食った悪魔の実の名だ。逃げろゾロ。了解。ちょっ、あんたはどうすんのよ。おい、天下だ。窮屈な檻からは出られた。さて、どうすっかな。針金全部出しやがれ。やめてくれ。うっと、俗って最低。アギーの手下だな。飛ばしてやる。中の敵を倒しゃいいんだな。任せとけ。あいつらを利用すればバギーから海図を奪えるかもしれない。俺たちが目指すのはグランドライン。これからその海図をもう一度奪いに行く。仲間になってくれ。海図いるんだろ、宝も。私は海賊にはならない。
手を組むって言ってくれる？お互いの目的のために。よし、行こうか。あんたも行くの？お腹の傷は？腹の傷よりやられっぱなしで傷ついた俺の名の方が重傷だ。シュッシュッシュ、じゃ、行くぞ。頼む、この町を守ってくれないか。いいぞ、バギーをぶっ飛ばしゃいいんだろ。ぶっ飛ばすだけじゃなくて、守るの。そこを落とされたら、私たちの負け。いいわね。久しぶりだね。あ、まさか私のこの顔を忘れたわけじゃないよね。誰だお前、バギーの仲間か。あいつとはあんたを探す目的で手を組んだんだ。私の男になるのならあいつに負けてちゃ話にならない。うるせえ、お前なんか知らねえぞ。思い出さないのかい。まあいい、すぐに思い出させてあげるよ。ヌシトどもに海賊の一団を敵に回すことの恐ろしさを教えてやる。行け！さあ、こっちも行くよ。
ルフィ、こっちは俺に任せとけ。バズの海賊船は守りが薄いみたい。今なら。ちょっと行って、アイズを頂いてくるわ。あんたたちは敵を引きつけておきなさい。任せとけ。見せてやるよ、三刀流の極意をな。波がいたぞ、ちょっと捕まえろ。黙るバギー一味をなめんなよ。私が
今海賊から宝を奪ったんだから、この宝は私のもんだって言ってんの。たわけ、盗んじまえばてめえのもんになると思ってんのか。てめえは一体どういう教育を受けてきたんだ。悪党が悪党に説教、持論のバカバカしさはお互い様でしょ。非道な海賊に間違いを正されるほど落ちちゃいないつもりだけど。言いたいことはそれだけか。覚悟はできてんだろうな。あれにせーバギーだな。台はあそこだな。止めてくる。たっけ、世話の焼ける女だ。狙ってあげるよ。ハギ、約束通りぶっ飛ばしてやる。美しいだけじゃ船長は務まらないってこと分からせてあげるよ。気をつけて。あの女、他のやつとは何か違うわ。
泥が生きがるんじゃねえよ。こそ泥じゃねえ、海賊だ。やりやがって。てめえのその麦わらを見てるとあの男を思い出すぜ。クソ生意気なあの赤髪の男。赤髪ってシャンクスのことか。知ってんのかお前。ん、興味津々だな、おい。俺とあいつは昔同じ海賊船にいた。つまり海賊見習い時代の同志ってわけだ。シャンクスは偉大な男だ。お前と同志だと？一緒にすんな。ふざけんな、アデアホが。てめえが海賊王なら俺は倒れんだ。本気を見ろってんだから。おいゾロ、やっぱり休んでろよ。俺がやるから。これくらいの傷なんともねえよ。やったな。